こんにちは、デリッシュキッチンです。パラパラえのきチャーハンを作ります。えのき2分の1袋は根元を切り落として1センチ幅に切ります。ネギ3分の1本はみじん切りにしましょう。カニかまぼこ3本は1センチ幅に切ります。丼1杯分のご飯をボウルに入れ、卵1個分の溶き卵を加えて混ぜます。フライパンにごま油大さじ1を入れて中火で熱し、ご飯を入れてパラパラになるまで炒めます。えのき、ネギとカニかまぼこを加えてしんなりするまで炒めましょう。塩小さじ5分の1と胡椒少々を加えて炒めます。醤油小さじ1を鍋肌から回し入れ、全体を炒め合わせて完成です。以上、デリッシュキッチンでした。